見てもこうなんかドタバタが想像できるようなお衣装なんですけれども、今回はなんかそんなような感じでしょうか。ドタバタではない。ないですね。はい、でもシリアスではないことは確かですけど、なんていうんですかね。まあ、僕たちが喜劇をやろうという思ってるつもりはないんですよ。はい、お客様がそれを喜劇だと受け取ってくださればいいんですけど、とにかく僕たちはその商店街の中で起こることに必死に対応しようとしている、人々とか、そういうふうに演じていきたいなというふうには思っていますけど、はい、今回その落語が4つほど題材になっていて、それが1つの物語ということなんですけども、いい感じでこうミックスされてますか。それは多分勝丸君が一番知ってると思います。はい、お願いします。今回の4つの話がありまして、それが言ってそれがうまく G2 さんがまとめていただいて一つの本に、していただいてるんですが、やはりあの市井の人間 この営みが皆様にその喜劇的に映ると僕らはこれ成功なんではないかと、あとはその落語にこう演劇がどう立ち向かえるのかっていう、演劇が落語を超えることってはなかなか難しいと思うんですが、この市井の人間たち僕らともとか篠介さんの天才篠介さんの落語に拮抗できたらなと思っておる次第でございます。これぐらいでよろしいでしょうか。ありがとうございます。今回の中井さんと優さんご夫婦役ということなんですけれども、お互いにその夫婦役をやってみていかがでしたか。あの本当にあのプライベートでお会いしたことはあったんですけど、あの本当にお仕事ということで初めてだったんですけど、本当に惚れるだろうなと思います。あのこういう奥さんだったら楽しいだろうなっていう思いますし、すごくその優さんって女の気遣いがすごくある方なので、だからやっぱ本当に1ヶ月幸せだなって思いますよ。優さんがじゃあモテモテな理由は共演してみて。絶対そりゃそうですよ。ああもう再認識した感じです。それだけでは生活は成り立たない。例えばどんなところでそのあこの人素晴らしいなって思いましたか。いやもうね、本当にちょっとしたところの気遣いですよ。なんか別にこの世の中って男と女が同じように生活してればいいじゃないですか。でもそこに男の気遣いが女の気遣いがありゃいいだけの話が、それはなんか男がなんだ女がなんだってよく論争になるけど、そういうことじゃなくてもゆうちゃんそんなことは関係ないんですよ。そこにゆうちゃんとして存在してて、そこに自分が女であるってことの気遣いがそこで、多分そのバラエティーの中でもお仕事してる方はみんな感じてるんじゃないかなと。ゆうさんベタ褒めでしたけど、ありがとうございます。ただそれだけでは生活はない。ゆうさんはいかがでしたか、中井さん。いやもうもちろん、なんですか、パブリックイメージは皆さんと一緒でなんですけど、実はすごく明るくて意外だから、なんかちょっと貴公子調なイメージじゃないですか。もちろんそうなんですけど、とてもこうバンカラな男性らしさが非常にあって、全然違うって言ってもらってもいいんですか。本当にだからなんかこの前も言ってたんですけど、パブリックでもちょっともう出していきましょうっていうくらい、とてももっといろんな皆さんが存じ上げない喜一さんがいらっしゃるので、そこを私は1ヶ月独り占めしたいと思います。もうそれはバラエティとかに出たらさぞかし楽しいだろうなっていうぐらいということでしょう。バラエティとかもそうですけど、役柄とかでももっといっぱいあるので、そうですね、たくさんいろんな役をやっていただきたいような、でも本当にお兄さん的なみんなも非常にまとめていただいてて、はい、愛しております。勝村さんはゆうさんのその女性の部分はどんなふうに。僕ら同い年なんです。ゆうさんも私から知っておりまして、もうこの辺多くはあんまり語らせない方がいい感じ。ありがとうございます。表現なんか。
今回のタイトルがメルシーということなんですが、最近巷ではアモーレが流行っておりますが、男性でその中井さんから見て、例えば女性にそのアモーレって言えてしまうその男性とかってどう思いますか？いいんじゃないですか。中戸君ですよ。最高だと思いますよ。なんかそういうことが表現できるようにが日本人がなっていけばいいんじゃないですかね。どうしても日本語って制約があるじゃないですか。芝居しててもそうなんですよね。英語で芝居するのと日本語で芝居するのってニュアンスの取り方が違って、日本語ってやっぱりとってもストレートに照れくさく聞こえたりするんだけど、イタリア語とか英語とかっていうと割とこうふわっとして受け取れるじゃないですか。いいんじゃないですか。ちなみに中井さんはそういうような言葉を言ったことってありますか？ないです。どんな時に使うか分かんねえ。ユウさんは女性としてそうやって言われたら、アモーレって言われたら、女子は意外と言われた方が手っ取り早くて受け取りやすいです。はい、ストレートにこう。そうですね、だからストレートに言っていただいた方が、断るのもストレートに断りやすいという点がありますね。なるほど。そしてお時間が、わかりました。じゃあ最後にパルコ劇場が残念ながら、まあ、閉まってしまうということで、中井さん何度もこの舞台に立ってらっしゃると思うので、そのあたりのお気持ちだけ最後にお願いします。今回は本当に、まあ、もちろん篠介師匠のことが落語ということは、まあ、僕が聞いたのは後からだったんですけど、本当にパルコの最後っていうことが多分出演者にとってもすごく大切な一つのイベントだと思います。だからみんな多分この劇場でいろんな思いをできて、この劇場に対する恩返しを最後にできればいいなっていうふうに思ってますね。それは出演者としても客としても味わってきたことなので、だからこの1ヶ月を本当にいい意味でパルコ劇場と一緒に過ごせればなというふうに思ってます。はい、ありがとうございます。